デバイスを起動するには内側の丸いボタンを隣の LED ライトが緑になるまで数秒間押してください。P 音が鳴り、次のメッセージが流れます。オーカムバージョン8の準備完了。バッテリーが 100% 充電されました。保留モードに入るには電源ボタンを1回押してください。メッセージが流れます。保留中、再度押してシャットダウンしてください。保留になっています。保留モードを解除するにはデバイスを水平に持って電源ボタンを1回押してください。デバイスをメガネに装着している場合、タッチバーを2回押して起動することができます。ウェイクアップ中、バッテリーが 100% 充電されました。オーカムデバイスの電源を切るには電源ボタンを2回押してください。1回目で保留状態になり、保留中、2回目でシャットダウンします。再度押してシャットダウンしてください。シャットダウンしています。お待ちください。電源オフ。さよなら。